はいどうも、ベイチャンネルの旦那主任です。今回は短い動画になる予定で、前回のセレナ e パワー発電所になるという動画の補足動画になりますので、私旦那主任一人でサクッとやっていきます。前回の動画はぼやけてたところがあったので、その中で結構重要な部分があってので、ピント合わせて見えるようにしていこうかと考えてます。それと前回の動画のコメントでいただいた、充電中にエンジンを停止したらどうなるのか、バッテリーの電圧がなくなるまで吸い続けるのか、最低電圧を設定できるのかなど、そういったご質問をいただいたので、それも合わせて検証してみます。ということで早速やっていきましょう。まずボンネットを開けていきますよ。ボンネットはここで開けます。バボン、開けました。今回はぼやけてないと思うんですが、まず配線はプラス線はですね、ここですね、ここにつながってます。わかりますかね、ここですね、これです、これですね、ここですね。プラス線はここに繋がってます。それでマイナス線はボディーアースというやつなんですけど、これですね、これこれ、この黄色いんじゃなくてこれですね、これ。わかりますかね、これですね、これ、ここに繋がってます、ここに。それでエコフロー車ではマイナス端子をボディーアースの推奨しております。それは最近の自動車は車種によってスマート充電機能がついてるからだと思います。スマート充電機能ってのは、充電量を車両の状態に応じて制御するためのバッテリーセンサーがついてるようなのですが、おそらくこのマイナス端子をバッテリーのマイナス端子に直接つないで電流を返すと、センサーが規定の電流量より多いですよって認識し、電流を制御して、おそらくオルタネーターチャージャーを介して充電できないか、もしくは充電が止まったりついたりと断続的になるんじゃないかなと推測します。なのでボディアースを推奨するんじゃないかなと思ってます。はい、それではこれからオルタネーターチャージャーの作業開始をしていきます。最初のご質問は、充電中にバッテリーを停止したらどうなるのか、まずそれを検証します。まず車のエンジンをオンにします。はい、今オンにしました。今車のエンジンをオンにした状態で、電圧が 14.3V になってますね。でまず作業開始もしてないんで、作業開始をしていきます。はい、それでは作業開始をしていきます。作業開始、今アイドリングの状態なんですけども、おそらくこれは電力がどんどん上がり続けて 800W までいくと思います。はい、 800W までいきましたね。でこれから作業開始はそのままにして、エンジンを切ってみます。いきます。ちなみに今デルタ2のバッテリー残量は 58% です。だからこれで 800W で順調に充電すれば44分で満タンになることになります。はい、これからエンジンを切ります。はい、今切りました。はい、今どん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 電力が下がってます。電力下がってますよ。電圧は 12V です。夏なんでですね、締め切った車の中だと暑すぎるんで、ちょっと窓開けます。なかなか下がらないんですよね、これエンジン切っても全然下がりませんね。エンジン切ってもどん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 吸い続けてます。これ実はですね、少し前にもうすでに検証してたんで、検証した結果100を切った後、なんかそれから少し上がって100を切ったのに、今度110、120とかって上がっていくんですよ。だからいずれにしてもどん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 吸い続けるっていうことなんですよね。でそれ吸い続け、ずっと吸い続けるとどうなるかっていうと、当然バッテリー、車の補給バッテリー、メインバッテリーが電力全部吸い尽くされて、バッテリー上がりを起こすということになるかと思います。それではもう一回作業開始をしたままエンジンをかけていきますよ。どうなるのか。はい、
今かけました。はい、上がってきますね。はい、無事800ワットの発電をしております。それでですね、電圧は調整できます。今から電圧を設定していきますね。これ指導電圧っていうものを、私これ最初初期設定では 13V ってなってたんですが、今 12V にしてます。なぜかというと、このセレナ E パワーの電圧は一応 12V36A なのですが、これ 12V を下回らないと先ほどの電力をずっと吸い続けることになります。なのでコメントで教えていただきましたが、電圧っていう設定を例えば高めに設定しておきます。今 12V になってるんだけど 13V にしたとしましょう。そうすると 13V を下回ると電力が切れて充電できなくなるんじゃないかなと思います。それをやってみますね。はい、じゃあこれからエンジン切ります。今電圧は 14.2V です。今から切ります。はい、切りました。 13.7、13.2、 今13。はいはいはい、どんどんなくなります。はい、なくなります。今44、46、47。なぜか13で安定してしまいましたね。これ12に落ちれば切れるんじゃないかな。はい、25、24。はい、今 13V で 0W の電圧になってます。でこのまままたエンジンかけてみますね。はい、エンジンかけました。はい、また上がってます。これ13ボルトで今電力がどんどん下がっていてゼロになったんですが、作業開始というボタン自体がオフになったわけではなかったんで、またエンジンをかけたらこのように電力が上がっていきますと。じゃあ次この電圧っていうのを14にしてみますか。今14にしました。でこの状態でエンジンを切ってみますね。はい、切りました。速攻で電力の供給が終わりました。カーバッテリーポート低電圧というふうに出て止まります。これ初めてオルタネーターチャージャーを設定した時に、ここにこのようにカーバッテリーポート低電圧って出てたんですよね。 13V だったんですけど、最初の設定がだったので、これを私は指導電圧を12に落としたんですよ。要するに13とか14とかだと最初にカーバッテリーポート低電圧ってついちゃうんですよね。ですので 13V、14V とかに設定してしまったりすると、もしかしたらエンジンをかけた時に今度なかなか電圧が上がらずに充電されないっていう可能性があるんで、すぐに充電をしてるっていうのを感じたければやっぱりこの電圧を下げる必要があるんじゃないかなと思います。ただ今度逆に切る時には安全に切っときたいよっていうことであれば、ここは13なり14なりに設定しておくこともまた一つの選択肢じゃないかなと思います。ただ私は12に合わせておきつつ、毎回毎回エンジンをかけたら作業開始を押す。はい、でこのように上がってくるのを待つ。でまあ仮にじゃあこれがデルタ2なりデルタ2マックスなりが充電満タンになりましたってなって、もしくはエンジンを止めて車から降りるってなった場合は面倒だと思いますが、作業開始から作業開始ボタンをオフにして、でエンジンを止めたいというふうに自分の中ではそうやってやっていこうかなと考えています。これ仮にエンジンのじゃあ指導電圧を13とか14とかに上げといた時に、それが果たして電力はストップしてるとしても、それがなんか悪影響を起こさないとも限らないんで、何とも言えないところですが、私は作業開始を自分で手動でオフにした方がいいと考えてるんでそうします。ということで今回の検証は短いですがこれでおしまいです。次回も車中泊や観光に関する情報を投稿していきますので、お見逃しのないようチャンネル登録をしてお待ちください。たまにこういう検証もやってきます。ということで次回の動画でまたお会いいたしましょう。バイ。